守備側のピッチャーが投げた球がストライクゾーンの中に入ればアウトになります。ボールが4つでフォアボールとなり、バッターは1塁に進むことができます。バッターはピッチャーが投げた球をフェアゾーンに打ち返すことで塁に進むことができます。9回3アウトまで何点でも得点できるので、試合終了まで目が離せません。ジャイアンツ球場で開催されるイースタン巨人戦のチケットをジャイアンツオフィシャルチケットと E プラスで販売中です。3月28日火曜日からの3連戦では春休み虎球子どもウィークを開催。詳しくはジャイアンツ公式ホームページをご覧ください。皆様のご来場を心よりお待ちしております。来場しどんどんたまるポイントをジャイアンツライフが充実する限定グッズやイベントと交換することができます。中心ですね、中心20時間実践内容、どうぞ、ね、